くしゃみしそう。今、聞こえたかな？聞こえてない？もしうるさかったらごめんね。ヤミ聞こえたの？今日はいつも聞こえないのに。今日聞こえたの？いつも聞こえないからあんまり気にしなかったの。もう一回やって。鼻にティッシュ詰め込めってか。聞こえてるけど聞こえないふうにしてるの。そうなの？なんだってみんな裏切ったの？裏切ったな。聞こえてないって信じてたのに裏切ったな。ほんにつよつよ、そんなことないよ。難症だよ。でもそんなひどくないから大丈夫。